動も高いです。こちらの本ですね。いかにして私は12歳年下の女性の心に住んだのかって本ですけど、女性は若ければ若いお金持ちが大好き、それ本当かっていう話で、芸能人やプロスポーツ選手、企業家たちが若い美女を物にしてニュースを見たり聞いたりして、なんだよやっぱり女は金じゃないかってね、思ったことないですか。でもそれは大きな誤解で、実際は彼女を作るため年収ステータスは関係ない。特に若い女性ほどその傾向すると言えるだろう。若い女性ほど現実よりも情熱を優先して男性選ぶからである。例えばダメを好きになった若い女性に他にもっといい男がいるからと注目しても、私は彼のことが大好きだから彼とならやっていけると耳を貸さない場合の方が多い。それは若い女性が現実や今後の展開よりも現在の恋愛の感情を優先した形で物事を決断しているからだ。でその一方で恋愛なんだろう、そういう人生経験が豊富になると、特に20代後半からって言われてるわけなんですけど、年を重ねれば重ねるほど、そのね、感情よりもそういう論理、つまり収入をベースにして、おそらく300万か400万から上だと思うんですけど、そういう人たちの収入をベースにして、あとは顔でかっこよかったらなおよしみたいなことで選んでくる。例えば私、生活レベルを落としたくないし、結婚してから働けないのも嫌だから、年収が多い男性がいい、例えばできる限りルックスがいい子供を産みたいし、勉強できない子供を産むと大変だから、イケメンで高級な男性になると嫌だみたいなね、そういう風になってくる。だからこそ若い女性選びましょうねって思うんです。実際読んでみよう。